中年オタッキーです。体力的にも精神的にも結構参ってるんですけど、まあ、頑張ってね泣き言言わずに動画をアップしていこうと思います。今日の動画はねこいつ、これオリンパスのねペン EES っていうね、ペン EE シリーズのねちょっと高級版になりますかね。こちらの写りを中心に、ね、紹介していこうと思います。それでは動画スタートしていきます。はい、オリンパスペン EES なんですけどもね、ペン EE シリーズ、まあ、このカメラの前の年、発売される前の年昭和36年にオリンパスペン EE の初期型が出まして、その1年後、昭和37年にこのペン EES が発売になっております。価格はね当時の価格で 11,800 円、ペン EE 普通のペン EE がね1万円だったことで1800円ね高くなってますね。で何が違うのかというと、まずねもう根本的にレンズが違います。これはね、28mm だったっけ、分かんなくなっちゃった、30mm だ、 30mm のねこれ F2.8 がついてるんですよね。でペン EE はね、F3.5 でちょっとねこちらの方がレンズの口径が大きくなってます。で明るいレンズということでね、どうしても被写界深度が浅くなるということで、ピントリングが追加されてるんですね。マニュアルフォーカス、ゾーンフォーカスになりますけど3点ゾーンフォーカスで、ピント合わせをできるようになっているという、ペン EE はねもう本当に、ペン完全に固定焦点でピント合わせができないんでね、その表現の幅がなかったんですね。で、まあハーフですからね、被写界深度 F2.8 で被写界深度どうかっていうと、結局明るい時間に撮るんでは結構絞られるんで、大した被写界深度は出ないんですけど、近くによって撮ることができるという意味では、このペン EES はね、非常に価値があるものだと思います。レンズ以外はね、そんなに変わりません。相変わらずね、その自動 EE なんでね、自動なんですよ。今ね、ちょっと夕暮れなんでね、ISO100 に合わせてますけど、音聞こえるかな？ただ、タタって言ってますよね。これが低速シャッター30分の1で、ちょっと感度上げて高速シャッターになるかな？あ、ならねえや。あ、なったなった。チャッてなって、これがね、250分の1かな、30分の1と250分の1の、2速なんですね。で、絞りはもう完全に自動ということなんですけど、一応マニュアル絞りも選べるっちゃ選べるんですよ。マニュアル絞りをね、選ぶと、ただね、マニュアル絞りを選ぶとシャッタースピードが30分の1で固定になってしまいます。これはあくまでね、フラッシュを使う時のモードにと考えてもいいかもしれませんが、ご覧のようにね、フラッシュターミナルはありません。ここにね、X 設定のね、何だったっけこれ、シンクロコードか。シンクロコードをつなぐ穴はありますけど、フラッシュターミナルがないので、フラッシュターミナルはね、別にひっつけるやつを、買わなければいけなかったみたいですね。これね、初期のね、このオリンパス 10E はね、これ、よいしょ、蓋が取り外し式になるんですね。ここがねちょっと弱点といえば弱点で、結構ねこれも光線漏れする個体がすごく多くなってます。僕のはどうしてるかっていうと対策をしてます。こちらにフィルムをパトローネを入れてこうフィルムを巻き取る、こっちに巻くんですけど、こっちから光が漏れてもね、大した被害はないんですよ。なんでかって言ったらね、パトローネに入ってますんでね、パトローネがどっか行った。よっ。まあ、ね、ここにその、光が当たっても、このケースに守られてます。パトローネのケースに守られてますから、大した被害はないんですけど、こっち側から漏れるとね、すごく光線漏れのね、被害が大きくなるんですね。で、僕はどういう風に対策してるかっていうと、わかるかなこれ。これフェルト材なんですけど、このフィルムの、この近辺に、近いところで光が漏れそうなところにこれ全部フェルト材を貼ってます。これでねちょっとでもね光が漏れないようにということで、どこを対策していいかよく分かんなくて、
こういうとこから漏れられても前と困るんですね。これ漏るとかもともとないとこなんで。でもね、現実には漏れるんでね、まあ、隙間にね、細い毛糸とかをね、入れてっていうのもいいんですけど、こっちの方が簡単なんで、こんな感じで対策してますね。で、無事にね、死者をね、やってきておりますね。まあ、これ、相変わらずね、ケントメアの、100で、試写をしてきております。はい、まあ試写してきたんですけどもね、ケントメア100の20枚撮りっていうね、フィルムを作ってこれ撮ってきたんですけど、まあ見ていただければわかるんですけど、これハーフかっていうね、恐ろしくシャープなのっていうのは、この写真はちょっとね、アトピンだったんですけども、まあピント合わせがねあるということで難しいとね、思いがちですけども、通常はねこれ上焦点マークばっかり使ってます。こういうねちょっと近めの被写体の時だけねピントリングを使ってね、ピント合わせをしてますね。これもそうですね、これも1メーターぐらいなんで、もう近くで撮るということで、これもね接写モードになるんでね、一番近くにしてね、ピント合わせをして撮りました。とにかくね、もともとペンいいっていうのは、まあシャープな写真が撮れたんですけども、固定焦点で、1.5 メートル以上近くにはピントが合わないという、弱点を持ってましたで、これはねその手前でもピントが合わせれるということなんで、ペン EE では諦めざるを得ないような、場面でもねちゃんと写真が撮れますし、で F2.8 ですから暗射でも若干強いということで、まあ流通価格としてはそんなに差がないと思うので、まあ、こっちの方がいいっちゃいいのかなって思いますね。まあ、基本的に同じカメラで、僕的にも今回ね、試写したのはほとんどが上焦点マークで固定して撮ったんで、上焦点マークで延々固定して撮るようだったら、オリンパスペン EE でもまあ同じっちゃ同じなんですけどね。で、まあこれテッサータイプのレンズになるのかなと、非常にね、レンズとしては秀逸になってます。まあ人気は高くてね、まあ大体ヤフオクで4、5000円、まあ状態にもよりますけど、で、カメラ店に行くと恐ろしい値段がついてるみたいですね。2万円とかね、そういうレベルの値段もついてるみたいですし、ヤフーオークションでもね、転売屋さんとかだったらもう1万2、3000円で売ってるんじゃないかなと思いますけど、まあ僕のこの EE はね、ジャンクまとめて6台で6500円だったか、送料込みで7200円ぐらいだったかな。で、まあ、6台中4台が動いてね、大豊作になったんで、まあ、なかなか、お得なね、盛り合わせになったかなと思ってますね。はい、今日のね、カメラ紹介はこんな感じです。ちなみに、このカメラなんですけど、このカメラはそのジャンクで入ってたんですけども、綿棒にね、パーツクリーナーをつけて、シャッター膜をね、この裏側からね、優しく拭いただけで、修復しました。シャッター膜がね、これもう丸見えになっちゃってるんで、そういうこともできないことはないんですけども、まあちゃんと動くようにするんだったらやっぱり分解してっていうのもあるんですけど、分解するとちょっとややこしい部分がこいつはありましてね、ペン EE2 以降の方が分解はしやすいです。これ底板がね、これね、外れるんで、まあ、この下からのアプローチがこれやりにくいんですね。それを考えるとね、分解前提だったらね、EE2 からの方がいいかもしれないですね。うん、まあできないこともないんですけどね、ちょっと行動的にややこしくなります。はい、今日のカメラ紹介はこんな感じ。次はね、視聴者様の作品紹介のコーナーになってまいります。はい、作品投稿のコーナー。今日のトップバッターは1都市9さんから2枚。タイトルが1枚目が雫、2枚目が夕暮れということで、カメラはね、ニコン F フォトミック。1枚目がね、マイクロニッコール 105mmF2.8S。2枚目が、オート 50mmF1.4。共にフィルムはケントメア100になりますね。で、1枚目の方なんですけどもね、まあ、光がない場面ではね、こういうね、被写体、強い被写体で撮るとね、いい写真になりますね。
周りがねちょっとぼやけてるのもちょっと面白い感じになりますね。これどうやって撮ったんだろう。2枚目はちょっと構図に問題がありますね。夕暮れということなんですけどもね、もう暗部がね3分の2ぐらいいっちゃってるでしょ。これもうちょっと暗部はね、シャドウで潰れてないんだったら話は別ですけど、ほぼシャドウで潰れてるんでね、ほとんど黒い部分になってしまってるんで、これは作品としてどうかなと思いますね。はい、一田四季さんありがとうございます。次がね、サムライジャパンさん。サムライジャパンさんから2枚。1枚目がね、言うほど、ツアイスイコンタ 6×9520 富士プロ 160NS。2枚目がね、拙者枯葉でござる、ペンタックス K01、SMC ペンタックス M50mmFE ってな、ということで。1枚目、160で、6×9 で目測は、微妙に難しいということですけど、まあこれ、まあなかなかいい感じで撮れておりますね。光はないんですけどね、まあまあいい色出てますね。プロ160、なかなかですね。確か忠実再現だと思うんですけど。で、2枚目はね、枯葉でござるということで、これも光のない写真なんですけど、僕的にはね、これね、枯葉にアリさんが乗っかってるんで、ものすごくトリミングしてね、このアリさんをメインにするか、の方が面白かったのかなって思いますね。十分解像度も出てますしね。はい、サムライジャパンさんありがとうございます。次はね、テラーさんの作品。今日は1枚で、タイトルがね、頭隠して尻隠さず。カメラはローライ35、フィルムが富士カラー C200 というのが、この写真なんですけど、素晴らしく面白いですね。自転車を漕いでる人がね、お尻の部分だけこれ映ってるんですね。で、この頭隠して尻隠さずというタイトルで、これローライ35でこれ狙って撮ったんですか？これ狙って撮った、たまたま撮れたのかな？面白い写真になってますね。はい、テラーさん、ありがとうございます。次がね、スーちゃんさんの、作品、初投稿かな。でね、写真はね、曇りの普賢岳、ほのぼの棚田ということで、カメラがオリンパス OM-1、随行 50mmF3.5、コダックウルトラマックス400で撮ったということですね。この作品2枚なんですけど、2枚ともね、ちょっとコントラストが低いんですよね。で、僕的にはね、多分これはね、若干ほんのり露出アンダーなんじゃないかなと見てます。特に2枚目はね、光がある写真ですよね、これ。それで、粒子も出てますしね、もしかしたら露出系の数字が当てにならないのかもしれません。光が出てる日中ではね、400のフィルムだったらね、1000分の1の F8 ぐらいで切って大丈夫です。これだと多分ね、F16 ぐらいまで絞ってるんじゃないかな。2段ぐらいアンダーになってるんじゃないかな。まあこんな感じでね、もうちょっとね、露出オーバーはね、カラーネが特にそうなんですけど、露出オーバーは3段ぐらいへっちゃらなんで、露出オーバーを恐れる必要はありません。ちょっとオーバー気味に撮ってみるといい写真になるかもしれませんね。はい、スーちゃんさんありがとうございます。次がね、ケイジローさんか。ケイジローさんの作品、タイトルが、梅雨明けでキラキラ、カメラニコン DF、レンズニッコール PO と、105mm の F2.5、ということなんですけどもね、この写真なんですけどもね、逆光でね、色はバッチリ、逆光のね、後ろを飛ばしていい印象的な写真にはなってるんですけども、ちょっと甘いですね。僕だったらね、3.5 か4ぐらいまで絞るかもしれません。105mm ですからね、4ぐらいまで絞ってもね、全然背景ボケが期待できるんで、もうちょっと絞ったらね、シャープでいい写真になってたかもしれないですね。はい、ありがとうございます。というわけで、今日も5名様の紹介ということで、次はね、今日はね、俺のカメラの投稿はありませんでしたので、お休みです。やったやっちまったのコーナー、に行きます。はい、やったやっちまったのコーナーですね。今日のね、やっちまったですね。池さんからの投稿です。やっちまったに投稿します。いつものようにジャンクで手に入れた富士光学製のスプリングカメラ、
直せたら最高と気合を入れたらレンズ本体の鋳物も壊して飾りにもならない完璧なゴミにしましたと。いやー割れちゃってますね。これアロンアルファゼリーかなんかでひっつかないですかね。つかないだろうな。これ見事に割れてますね。いやー昔の鋳物は確かに弱いんですけども、それにしても疲労が進んでいたのかクラックが入っていたのか、こういうね金属は気泡が入ってたりもしますし、もともと弱かったのかもしれないですけど、これ残念な結果になりましたね。使えたら面白かったんですけどね。はい、池さんありがとうございます。今日の動画はねこんな感じです。次々とね動画を出していってるんですけども、ちょっとね資金的には苦しくなってるんで、しばらくはねヤフーオークションの開封動画はないような感じになっていくんで、今度はねそのヤフオクでたくさん仕入れたカメラで写真を撮っていくことになるんですけど、次の動画はねこいつになりますね。これはヤフオクで仕入れたわけじゃなくて骨董品屋さんで仕入れたやつなんですけど、これキャノネットのね初代後期型ですね。これ感動品をね安い価格でね、骨董品屋さんから買ってまいりましたんで、このキャノネットのね、初代、でカラーでね写真撮ってなかったんですね。まだねモノクロだけだったんですよ。で今回調子が良かったんでちょっとカラーフィルムで撮ってみようと思って、ちょっとはね古いレンズなんでねエモい写真でも撮れるかなと思ってね、撮ってきたんですけど、まあね結果はね、次の動画でということで、ちょっともったいぶりますが、まあそんな感じになります。で前回の動画でもね募集を始めましたが、地元のねカメラ店、でフィルムカメラをまだまだ扱ってるよっていうねところもね新たなコーナーをもう作りまして、おいらの町の、カメラ店紹介みたいな感じでね、コーナーにしていこうと思ってます。でおすすめのねカメラ店、次戦他戦問いません。他戦の場合ね、撮影許可、で動画に使うよっていう許可は必ずいただいてください。で私の動画でねどんどんシェアして、カメラ店をね元気にしたいと思ってます。大した力にはならないとは思いますが、なんかカメラの北村ナルト店さんの話では結構なお客さんが来てるということで多少は効果がある、みたいな感じなんですけどね。でカメラの北村ナルト店さんって言えば、ちょっと、先日ねキャノン F1 のね修理を依頼しに行きました。結局ね、日傘カメラとかそういうメジャーなところで修理するのはちょっとね当たり前すぎて面白くないっていうのもありまして、徳島のね地元でね趣味から発展したみたいな形の、カメラ修理屋さん、で、修理しようと思ってます。結構ね旧 F1 も前期後期ね大量に扱っておりまして、あこの方はちょっと信頼できるなと思ってね、詳しい話をしながら修理の内容をね、依頼できるということで、価格も安いですね。それでちょっとね以前ねそのジャンクで9200円で落札して、送られてきたらもうバリバリ極上品だったってやつの、シャッタースピードが遅くなってるんでね、ちょっとシャッター周りのね、オーバーホールをしてもらう依頼をしてきました。いつ仕上がるかねもうゆっくりゆっくりになるっていうことなんで、じっくりやってもらおうと思ってます。仕上がってきたらまた動画でね、紹介しようと思ってます。はい、今日の動画はこんな感じです。もうねお盆休みも終わりなんですけどもね、乗用車がたくさん出てきて非常に走りにくくてねもう参ってます。もうね1時間走るのに3時間分ぐらいね疲れる。結局周りの車がみんな下手っぴなんでね、もうものすごく気を使いながら走ってるんですけど、もう早く夏休み終わってほしいです。今年はまだマシなんですけどね、で車の台数少ないんでまだマシではあるんですけど、ね、はい。じゃあ最後までね、ご視聴いただきありがとうございました。いいねをねいいねとねコメントにね私の動画、支えられております。これいいねが多いほどコメントが多いほどね、どんどんシェアされていくらしいんでね、もういいねは本当にポチッと押すだけなんでね、ぜひぜひいいね高評価のボタン、お願いします。あとコメントをね書く暇がある方ねちょっとね全然追いついてないですが、全部返信しようと、見落とさない限りは全部返信していきますので、ぜひぜひコメントお願いします。はい、ではね、次の動画でまたお会いしましょう。次の動画、キャノネットの紹介になりますね。ごきげんよう。さよなら。